30分で11個削るっていうちょっとテストをやります。いいかな？はい、よーい、スタート。
1名が帰るとか、またないですか。33だね、今。終わってた。ごめんなさい。33。ならなかったね、これ。まあいいや、おしまいにします。終わった？